サロンみんな、アノラです。私のチャンネルへようこそ。初めて見てる方、ぜひぜひこのチャンネルに登録してください。私は実はウズベキスタン出身で、日本に8年間住んで、そして今はドイツのミュンヘンという町に住んでます。1年半前に直接日本から引っ越してきました。日本で結婚して、で今は妊娠してます。38週、もう臨月に入って、まあ、ちょっと時間も経ってるんですけど、私知らなかったんですね、臨月という言葉。いつでも赤ちゃんが生まれていいという時期らしいです。すごい緊張しますよね。私の母がウズベキスタンから今週末に実は飛んでくるので、すごい緊張してワクワクしてます。そして私が行く前に出産しちゃダメだよというふうに母に言われましたので、私たちはとりあえず待ってます。今の状態を皆さんに説明したいんですけど、1週間ぐらい前にお医者さんに行って、ちなみに2週間に1回しか今行ってないです。その前は1ヶ月に1回でした。ちゃんとそのスケジュール守らないといけないです。もちろん何かあった場合は必ず電話して行かないといけないんですけど、何もない場合はまあ2週間に1回。結構緊張しますよね。なんかできるだけ3日に1回ぐらい行きたいぐらいですけど、まあ多分そこまで心配することないかな。まあいろいろチェックした結果、全て順調だと言われます。だから全く問題ないよというふうに言われて、相変わらず1日3リットルの水を飲まないといけないというふうに言われました。もう8ヶ月目からずっとそうしてるんですけど、あの1日3リットルの水を飲んで、どうやって測ってるかと言いますと、グラスに測ってもいいんですけどね、何杯飲んだか1日ノートに書いて、でそれでチェックできるんですけど、私の場合は 1.5 リットル の, あのペットボトルの水を旦那に買ってきてもらって、でそれを1日2本飲むようにしてます。その方が私の頭の中ではちょっと分かりやすいです。この前その女性クリニックに行ってお医者さんと話した時に、まあ、体重も測って体重がもうすごく増えてきてるので、甘いもの全て禁止って言われました。すごいショックでした。チョコもアイスも、まあもともとアイス食べてなくて、チョコもほんとちっちゃいやつ3日に1回ぐらい食べてたんですけど、それもダメって言われました。そして小麦粉から作られた全てのものがダメ、白いパン、スパゲッティ、パスタ、ピッツァ、白いご飯もダメって言われました。だからそれ全て禁止というのは本当に心が痛みました。もともと毎日家で自分でご飯作ってたんですけどね、一回は米と一回はなんかポテトとかそういうの作ってたんですけど、もうそういうのやめた方がいいって言われました。だからリンゴたくさん食べていいよっていうふうに言われて、果物もあんまりこの砂糖が多いものはあんまり食べない方がいいって言われました。アナナスとか、アナナスもともと好きじゃないんですけど、オーバーなんて言われたっけ、アナナスと、あ、バナナ、そうだ、バナナもあんまり食べない方がいいって言われて、バナナは1日1回だけ朝のスムージーだけにしてます。そしてグリーンなもの、野菜はいくら食べてもいいって言われました。なんかいくら食べてもいいって言われても、なんかそんなたくさん食べる気にならないな。で私はじゃあなんか米もダメ、あれもこれもダメって言われて、じゃあ何食べればいいですかっていうふうに聞いたら、そば粉ですって言われました。そば粉を買って、まあ、売ってるんですけど、私たちはわざわざ Amazon から注文して、なんかパッケージが多いやつ注文して、で毎日何を作ってもこの必ずそば粉と一緒に食べてます。カロリーが一番低いので皆さんにもおすすめします。実は今日は旦那が会社の近くにアジアショップがあって、そこでおそばを買ってきました。そばの麺のを買ってきました。すごい明日なんか作ろうかなと思って、すごい楽しみにしてます。いつでも生まれていいというわけで、みんな見てる時も出産してるかもしれない。そうそう、いやちょっと待ってねえ、でいつでも生まれていいということで、本当にいつでもですよ。今でも今夜でも。ウーバー準備できてる？今でしょだからあの病院のバッグをちゃんと積みました。そして私はバッグ持っていくの重いなと思って、トランクにしました。なぜなら何かあった場合は一人でトランクでコロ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 して、タクシーに乗って病院まで行ける。
ここの病院に実は1ヶ月前ぐらいに行って、で話してみたんですけれども、何を持っていけばいいですかっていうふうに聞いたら、お医者さんがタオルと自分の着る服だけでいいよっていうふうに言われて、本当ショックでした。だからトランクを買いました。赤ちゃん用の服はっていうふうに聞いたら、なんか私たちはここで病院の中でもおむつとか赤ちゃん用の服は用意してるので、連れて帰る時だけの服を持ってきていいよというふうに言われました。だからたくさん買っておきました。ベビー用のもので持っていくのは新生児用の服、半袖長袖小さめと大きめのサイズを持っていきます。念のため、もしサイズが合わなかったりしたら、そこでなんかパニックにならないようにです。そしてベビー用の帽子を2つ、靴下2足、そしてブランケットとスワッドブランケット。スワッドブランケットというのはちょっとストレッチできるブランケットで、赤ちゃんをこう巻いて持てるように、なんか恵方巻きにして赤ちゃんをなんかブリットにしてまあその方が赤ちゃんが好きだそうですから、それも持っていきます。で、皆さんに自分のために何を持っていくか今からお見せします。そして一番大事なのは実は種類です。種類がないと多分病院にも入れないし、まあ入れるけど、ただだから種類がとても大事です。で、書類は何を持っていくかというと、自分の生まれた証明書と結婚証明書。結婚証明書は日本語なんですけれども、そのドイツ訳ももちろん持っていきます。そして自分のムタパス持っていきます。ムタパスは何かと言いますと、まあ多分日本にもありますね、母用の手帳、ママ用の手帳みたいなやつで、そこにいろんなもう妊娠中のすべての情報が載っています。そしてどのクリニックで出産するか、どの女性クリニックに通っているか、すべて書かれてます。で、それももちろん忘れないように。そして自分のパスポートを持っていきます。私はウズベキスタンのパスポートを持っているので必ず必要です。で、旦那はもちろん自分の ID カードを持ってきます。で、最初に皆さんに見せたいのは、まず出産が結構長い時間だったり、もう17時間20時間かもしれないので、特に初めての出産なのでスナックをたくさん持っていきます。これ多分すごく重要ですね。私が買ったのはこのいろんなバー、ムスリバーみたいな、わかんない、なんていうかわかんないんですけど、そしてナッツとドライフルーツの合わせたこのパケットに入っているものと、そしてここに入ってないんですけれども、ココナッツウォーターを2つ買って今冷蔵庫に冷やしています。そのココナッツウォーターは後から旦那が持ってくるというふうに思ってますここに次入ってるのは充電ケーブルで、これ必ずすごく必要です。そして充電器も全て持っていくようにメモしてますので、必ず病院に行く前にそれを持っていきます。そしてカメラとかも全て充電ができていて、それを旦那が持っていきます。なぜなら私持っていけないです、すごい重いですから。そしてこういうパックに入ってるのは、これ砂糖ではないです、ブドウ糖です。で、このブドウ糖は例えば何もこう食べられない時に舐めて力をつけるためです。そしてこの消毒ジェルを買いました。メイク道具とか今ここに入れてないんですけど、出産中は別にいらないんですけど、出産後になぜなら病院に3日間もいるので、最後の方に写真とか撮りたい時に、動画撮りたい時にちゃんと少しだけでもいいからメイクをできてた方が私は気持ち的に安心するなと思ってだから鏡も買いました。次に持っていくのはおっぱいを上げるためのブラ。このブラはすごく必要らしいですね。なぜなら出産してから母乳が来るので、その母乳にパッと入れてちゃんとこのブラの中につけないといけないです。だからこれを必ず持っていかないといけないです。で、これを実は Amazon で買いました。で、私は2つ持っていきます。そしてスリッパを持っていきます。向こうでスリッパがあるかどうかわからないですし、4ユーロぐらいで買って、そしてゴムのやつを買った理由は、その病院のお風呂はどういう感じかわからないので、その入ったままシャワーを浴びることもあり得るかもしれないです。そして持っていくのはこのかわいい T シャツですこの T シャツにカプチーノ、メシカフェ、ミルクコーヒー、
まあいろいろ書いてるんですけど、カフェインがあるもの。私は妊娠中は一回もコーヒー飲んでないので、出産後のコーヒーすごく楽しみにしてます。持っていくのはこういったパッドなんですけど、おじいちゃんおばあちゃんたちが履くようなお出かけパンツなんですけれども、だから出産後用のものなので、まあ恥ずかしいことではないんですけど、私ちょっと見せるの恥ずかしいです。そしてもちろん出産後のためのその母乳がたまに欲しくない時に出たりするので、そのためのコットンパッドも買いました。あと持っていくのは変えるためのパンツ、ズボン、こういうのを買ったんですけど、これはマターナティのズボンなんですけれども、ただ出産後でもお腹がすぐ消えるわけではないので、わざともうちょっとストレッチができるこういったパンツを買っておきました。そして自分に靴下2足持っていきます。そして自分のパンツ3枚ぐらい持っていきます。パジャマを持っていきます。このパジャマはAmazon で買ったんですけれども、ちゃんとおっぱいもあげられるように作られてるので、すごいなんか赤ちゃんにおっぱいあげるときに楽かなと思って用意しました。そして大きめのタオル持ってきます。タオルも白とかではなくて、ちゃんと暗い色がいいですね。緑色しかなかったので、それを持っていきます。あ、そうだ、言ってなかったんですけど、赤ちゃん用のおむつも3枚くらい持っていきます。何かで必要になった場合を考えて、念のために持っていった方がいいと思いました。だから持ってきます。そして赤ちゃん用のウェットティッシュ持っていきます。このウェットティッシュはすごい良さそうな、まだ使ったこともちろんないんですけれども、なぜすごいかと言いますと、 99.9% 水で果実エキスが 0.1% 入ってます。赤ちゃんの肌には優しいものではないといけないので、これを選びました。ここに入っているのはシャンプー、もちろんコンディショナー、ボディソープ買いました。そしてドライシャンプーを買いました。この小さいやつ、これも旅用なんですけれども、もし髪を洗う時間なかった場合はこれを使用すると思います。このウェットティッシュ買いました。これももしかしたらなんかね、体拭きたい時とか汗かいた時とか。歯ブラシと歯磨き粉買いました。ここにそして綿棒とかも入ってます。あとはもちろんリップクリームも用意してて、なぜなら出産中、そして出産後に唇がとてもとても乾きやすいというふうに言われたので、リップクリームも用意しました。耳栓というのかな、耳栓を買って、もし一人用だけの部屋がなかった場合は、誰かとシェアしないといけない時は、うるさかったりしたら寝れなくなったりしたら、これをつけて寝ると思います。もちろん自分のヘッドフォンも持っていきます。そして必ず持っていくのはハンドクリームとメイク落とし、まあ、念のため必要になるかもしれないですね。手帳とペンもとてもとても必要だと思います。なぜならもし、向こうのお医者さんに、看護婦に1日何回赤ちゃんにおっぱいあげればいいとか、いろいろな情報をもらえると思いますので、必ず手帳に書いて自分にメモしておきたいです。タオルと自分の服だけ持ってきてねっていうふうに言われたのに、ご覧の通りすっごいたくさん荷物ができてます。そしてこれ全部実は病院で使うかどうかわかんないですね。もしかしたら使わない可能性もあるので、その場合はまた皆さんにレポートしたいと思います。必ずチャンネル登録して、ライクして、そしてコメントもたくさん書いてください。何か質問あった場合は必ず書いてください。私は返事するのが大好きです。そして私のインスタグラムとツイッターもぜひフォローしてください。たまに写真アップしてます。最近日本はすごく暑くて大変と聞いていますので、皆さんお体に気をつけてください。皆さん、コルジグンチャー。